目線というかすごく近い感じでファンの方と距離が近く、ストーリーはですね、私が居酒屋さんの店員さんになったりとか、そういう普段だったらありえないようなありえるようなっていうようなこう妄想シチュエーションが、カメラ越しの彼に甘えたりとか、ハイレグをやったことがなかったので、この作品で初めてハイレグに挑戦させていただきました。この真ん中の白いやつですか？そうです、そうです。海の海岸で撮ったやつが、はい、風が吹いてたりとかするので、こうお尻が全部見えちゃったりするんですね。そうなんですね。全部見えちゃった。なんで風がお尻が全部見えちゃった？なんですかね、履いてますよね。履いてるんですけど、ティーバッグで実際は丸出しネットみたいな感じが、はい、あります。洗い子、そうですね、そういう洗い子みたいなシーンもあります。私ですか？大人っぽくなりました？今日の雰囲気がいやー、もう大人ですもん私。あの時は少女だったんですけど、今はもう大人ですよ。それ変な感じで記事に書きそうだから怖いんですよね、なんか狙ってそう。大人になったことですか？大人だなと思う。大人になったこと、でもやっぱりこう自分である程度高いものを買えるようになったとか、あとは自分でいろいろと会社とかやろうかなとか。現実はどうなんでしょう？現実で進めてます。今今年それをしようと思ってるのは、ざっくり言うと、私は出る側で出ないので、完全に経営の方なので出ないし、あんま公表はするかわかんないんですけど、こういうインスタグラムとか、そういう、なんていうんですか、マーケティング、はい、SNS マーケティングの会社ですね。そうですね、はい。